皆さんこんにちは。ランルイのルイでございます。皆様元気でしょうか。最近のドライブ動画は割と運転してません？でもほとんどちょっと動画的に俺もちょっと運転させてやって言うんですけど、させてくれないんですね。ちなみに今日はどこに向かってますか？今日は大井小学校というですね、京都の小学校なんですけど、自分の小学校5、6年生の時の担任の先生が今勤めてらっしゃる学校で、先生に会うのは試合にちょくちょく家族で来てくださってるんで、そんな久しぶり感はないんですけど、先生からお誘いいただきまして、学校の方に訪問したいなと思います。京都府文化観光大使就任しました。ありがたいですね。もう名刺持ってますよ。結構渡しましたよ。ちょうど前回の動画に編集してダイジェスト上げたりとかしてるけど、メインコンテンツとしては多分前回も車の中で収録してた。それの時にちょうどルイ君が言ってたんだね。そのドライブ動画で言ってたんですかね。そう、後ろで観光大使やりたいよねって言ってたやつがまさかそのままリアルにそれをルイ君が言ってて、それ実現してるし、やっぱすごいよなと思って。いやいや、その動画見張って選んでくれはったんですかね。ゼロじゃないかもしれんね、要素としては。まあ動画でも言わせてもらったし、まあいずれできたらいいねとかっていう話は全然動画関係なくしてたんで嬉しいですよね。かなったなと思って。意外とスポーツ選手が少ないっていうね。そうやね。びっくりしましたよね。なんかもうちょっといるんかなっていう感じしてたけど。それも僕コメントとか言ってたけど、現役では初なんですか？現役では初。現役では初。すごい。ありがとうございます。すごいよね。よかったね。結構まだ言って京都やったんやって思う人も多いしね。確かに出身がだからやっぱ YouTube で喋ってて初めて関西弁出すからさ。やっぱ関西の人なんやな。そうそうそう。してる時はもちろん分からへんし、インタビューの時では標準語喋るし。標準語ね、そんな意識してないけど標準語になってますもんね。そうそうそう。やっぱ標準語で聞かれたら標準語で返すんや。確かになる。またね。やっぱ京都いいっすよ。普通に。もう地元やからとかまあ関係なくしてもやっぱ良くないですか、京都。思いません？いいよね。忖度なしでいいとこやなと思う。だからこそにやりがいがあるというか、楽しみというか、変わらずっすよね。もう京都もちろんもちろんいろんなとこ行って、まあ動画もそうですけど撮らせていただいてるんで、2人の観点から見た京都みたいなのをそうですよね。でまずはね、ファンの人にも知ってもらって、そこから派生するとかもあるやん。やっぱりこういう今日とかも小学生のとこ行きますけど、こういう学生さんたちにやっぱり自分たちができることが少しでもあるのならばね、なかなかそんな全校には行けないですけど、呼んでいただけるのであれば積極的にねやっていきたいなって感じですけど、まだそっちの喋るっていうのはそんなに経験値高くないからちょっと緊張しますけどね。まあまあ喜んでくれはると思うし、お楽しみってことで。楽しみですね。今このタイミングで言うのもあれやけど、改めましてシーズン1年お疲れ様でした。お疲れ様でした。初めてなんでリーグ終わって。そうですね。シーズン本当たくさんの方応援いただいて、もうすごいシーズンでしたよね。激動の1年間が。激動。ほんまに去年までとはまた全然違う、なんかまあトータルして楽しいシーズンでしたけど、まあいろんなことありながら乗り越えたシーズンでしたね。一応連覇やもんね。一応連覇。そうですよね。すごいですよね。 SV としては一応初年度やけどさ、 V リーグからでいくとやっぱずっと勝ってるよね。優勝。もう自分が、まあ、ありがたいことに入団してから1回しか負けてないという、毎回決勝に行ってるっていう。すごいよな。貢献してるし、しっかりね。全然まだまだですけど、でもやっぱりこのサンバーズのシーズン始まってやっぱ負けとかもあって、終盤にこのまとまってガッといくこの雰囲気というか、なんかそこはやっぱりサンバーズの強みだなというのは勝ち方を知ってるじゃないけど感じるというか、プレーオフはもう全然違うバレーしてますみたいな、全然違いましたよ。雰囲気もそうやし、この一戦を勝たなあかんからすごかったっすよ。特に去年と比べたらやっぱこの SV リーグに変わったっていうところで、まあね、盛り上がり方も違うし、やっぱ選手としても違った。違いましたよ。もうまずお客さんの入りからも全然やっぱりサンバーズも会員数が本当に10倍。すごいよね。びっくりでしょ。高橋が帰ってきたことも相まって帰ってきて、アジアは負けちゃいましたけど天皇杯優勝と SV リーグ優勝っていう、ほんまにランが帰ってきた意味が余計にあったというか、有言実行というか。それに伴ってルイ君もまあいろんな形でな忙しかったりもしたよしね、プレーだけに専念できひんかった1年やったやろうけど。確かに激動の、気づけば1年経ってましたけど、50何試合でしょ。やばいっすよね。すごいよね。すごいシーズンとなり、逆にどうでした？だから結構見に来てくれましたよね、今シーズン。行った
気づいたらだって一番前おったしいやあれはいろんなびっくりしたもんアッのプしてて事情があって楽しいよね。であれ撮影のためにあれ巻いたんですか？撮影のためじゃなかったねあれは違うね、やっぱ前で見ると前やっぱ違うでしょ。違うな。前で見てしまったらねもう戻れへん気がすする。ごかった。まずやっぱ驚くのがムセルスキーの大きさよね。でかいでしょ。ムセルスキー2階席手伸ばしたら届くんちゃうかな。今の高さな。いやもうめっちゃ思うわ。何回やっても慣れないですからね、あの大きさはやっぱり。大きいなと思うな。自分だからめっちゃちっちゃいなって思うけど、ちゃくは日常であったらめっちゃでかいんですねみたいな感じでやっぱ言われるから。レイ君で 80？ 85。 85はね、普通に歩いてたらめちゃめちゃでかい。電車とか乗ったら思いますね。なんかちょっと頭ぶつかりそうとかになって、あ、俺ってでかいんや。いやでかいよね。あれやってたらね、やっぱなんでこんなちっちゃいんやろって思うからそうなんや。めっちゃ思いますよ。あと何センチ欲しかった理想は？いや理想はやっぱ90でしょ。でもねあー結局90あったら95欲しいってなるし、95あったら2メーター欲しいってみんななるんですよ結局はないものねだりなんでみんなそうやって思うけど、でもやっぱ80あるっていうのはまあ一つボーダーラインとしては大きいけど、ずっとさバレエやってからどの時が一番身長伸びたの？ずっとでかいですけどね。中学かな、中学で20センチだいぶ伸びてないぐらい、20センチいかないぐらい伸びたかな。高校でも伸びた？いや高校そんな伸びたない。中学でじゃあ80後半あったってこと？80ちょいはちょいぐらいかな。大きいな。だってJOC がなんか80あったらね、なんかつけれるんですよ、バンドみたいな。何つけれるっていうか JOC がね、そう80センチ以上が2人以上かなんかコートにいなかった。そうなんですよ。今もそのルールがあるのか知らんけど、なんかそういうルールがあって、確か2人か3人かなんかそんなやった気がする。だから80以上ある人はなんか足とかにバンドっていうかなんかつけるんですよ、目印みたいな。この人は180以上あります目印つけんで分かるやろにな、そんなに大きいんやからでも際どい子とかまあいるじゃないですか75とかあ、そうね。でそれがつけれる人はちょっとじゃあ俺ちょっと180マウントがあんのそうマウント、まあ確かに俺は80あるみたいな。マウントには確かにそれはある。あれちょっとついてへんよね君みたいな。の人は80ないよねみたいな感じのルールがあったんで、だからその中3にはもう80はあったけど、素晴らしい。この間も島津でね試合、あ自分らちっちゃい時の写真とか出てるじゃないですか、うんうんあれも島津で撮ってますから、あ、そうなんや。そうっす。なんなら自分が一番最初に試合した会場がやっぱ島津なんで、小学校小学校のもう一番最初の試合、思い出の地でプロアスリートとして凱旋できて長いシーズンが一段落ということで、なあ、今はオフやけどリフレッシュできてきた。できてますよ。だいぶゆっくりしてますね。激動の1年が終わってのもう何も考えないようにしてますけど。なんか楽しいことあった？ファンカンは楽しかったですね。ランそういうファンカンとかなんか初めてやわって言ってたから、イタリアとかまあそういうのないんですよね。ファンカンはもうレイ君何回目？自分は毎年やってますけど、でも今年もいっぱいお客さん来ていただいて楽しかったですよ。ラン類のオフ会も言われてるんで、またぜひやりたいね。いつできるかは分かんないですけどね、いつか数十年後になるかもしれないですけどね。そんなに？はいそういう形でファンの方々にお礼というか伝えていきたいなと思いますけど、応援してくれて。なんかリーグの面白裏話ない？リーグのルイ君しか知らないメディアにも出てないあの時のサントリーサンバ白裏トークないの？ラン高橋のミリオ。ラン高橋はアジア大会ずっと2人で一緒の部屋でした。あ、一緒の部屋？一緒の部屋でしょ。リクエストすんの？勝手に。基本2人1部屋みたいな感じ？だからリーグは1人部屋なんですけど、リーグもなんかわかんないですけど、いつも横か前みたいな、ランが。ああ、そうなんや。そう、いつも朝ごはんだいたい8時とか8時過ぎぐらいに行くんですけど、もう部屋出るタイミングまで一緒みたいな。言ってた。それそうなんや。は体内時計一緒なんですかね。一緒にその部屋おってもうなんか寝ようかって言って寝るっていう感じで、なんかもう気づいたら2人とも電気消してなんか寝てるみたいな。寝るタイミングも別に気使うとかがないっていうか、仲いいと思うわ。仲いいっていうかなんか普通な。でも俺らからしたら普通じゃないで。そんな仲いい兄弟あるってぐらい仲いい。思ってるぐらいないやん2人とも。ないっす。皆さんが多分見てくださってるまま、ね、でもそんななんかまあ回ってる時とかは喋ってるけど、そんな喋んないですよ2人でいる時は。あ、そうガンガン喋んないです。トークっていうトークはそんなしてないです。そうなんや。常に喋ってるイメージがあるから。でもそれが裏表とかっていうあれあも、それやっぱりね、バレエの時スイッチ入れてるのと一緒でワンシーズンやりましたね。来シーズンも一緒にやりますんで。裏もイケメンっすよこの兄弟は。そうとこ。出た横さん横。まだうん調子いいんですよ最近。お肌いつも綺麗やけどな。結構言われますよ、何してるんですかって。そんなにねしてないですよ意外と。
しない方がいいんですよ割と。そんなことある？でたまにニキビボツできますけど、どうするの？できた時は。やできた時の対処法みたいな。ほったらかしなん？たらかしそんなことある？ラン決勝の時ね、ここできてた、めっちゃ気にしてた。最悪や。このタイミングでな。寝る前に書いてしまったらしくて、最悪や。ああ、傷みたいになっちゃった。決勝やな。うわニキビ最悪。目のずっとサングラスつけたまんまやったけど到着。取って取って。サングラス取って。はい、イケメン。あー眩しい。行ってきます。いらっしゃい。